リエイトウォーターからフリードレインタッチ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 そこだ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 いきますよ、ボトムレッシュスワープいきますよ、カーストクリスタルプリズンクリスタルプリズンいきますよ、カースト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 これがマジックアイテムでいきますうがてエクスプローションいきますうがてエクスプローションいきますうがて